ちょっと待ってください。Your radio station. FM Naha. Oh. 78.0. 沖縄ビジネスサテライト。皆さんこんにちは。沖縄ビジネスサテライト、本日の代表 MC は私シーマコンサルティング株式会社経営ビジョンアドバイザーの金城勉と、副代表 MC は三浦直子です。この沖縄ビジネスサテライトは県内法人の25,000、昨年だけで1800社もの会社が誕生しています。この番組は企業率全国トップの沖縄県で中小企業サポートに励む3人のコンサルタントがビジネスに役立つ情報をお届けします。毎週ゲストに県内の経営者をお招きし、開発秘話や大ピンチ話などぶっちゃけ話を聞き出します。うちなんちの皆さん、あなたがよく知っている商品や会社の裏話聞いてみたくないですかね。はい、私は今日は副代表 MC なんですけれども、私と花子と近所、でお送りいたします。お送りします、はい、ではですね、まずは簡単に私たちの自己紹介をしておきましょう。はい、私は、企業のですね、企業及び個人事業者の、資金調達含めて課題を解決するための事業計画の作成を、まあ、具体的にはですね、まず企業のですね現状把握を行って、その企業のですねどこに、まあ、ボトルネックがあるかを見つけ出して、経営者のですね頭の中にある課題をですね計画書という紙に落とし込んで、創業の計画からですね、またあの既存事業者においては、新事業とのですね相乗効果が見込める計画書のサポートや、まあ、実際にその計画書がですね出来上がって予定通りに進むための PDCA 支援、いわゆる計画から、行動チェック、再行動を、行う支援を行っております。はい、私伊波はですね、企業の人に関するあらゆる課題を改善して事業を活性化するコンサルタントです。企業の夢やビジョンに沿って人が目的意識を持って働ける、そして会社の夢と人働く人の夢がリンクするところを作ることで、企業と働く人が勝手に、成長するようになります。ですので根本的な改善をするので、リバウンドなし、人が経費から資源になるところが得意なところです。はい、沖縄ビジネスサテライト、今日はこの2人が番組をナビゲートいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。早速ですが、ゲストの方をお呼びいたしましょう。本日の、ゲストは、合資会社、太陽堂代表取締役新垣社長です。こんにちは。こんにちは、太陽堂ジュエリー代表取締役新垣正美と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、早速ですが、新垣社長の会社は何をなされている会社でしょうか。ラジオのお聞きの皆さんに御社のですね、はい、ご紹介をお願いいたします。はい、私どもの、会社の内容として、あの国際通りのドンキホーテの向かいに、はい、太陽堂ジュエリーって言って、はい、まあ宝石の専門店ですね。はい、はいはい、それともう一つ、いいですか、はい、あの黒糖屋さんとツインで、うん、はい、両輪で一生懸命、はい、営業させていただいてます。あ、国際通りの方で、あ、ドンキホーテの、はいはい、私もよく前を通らせていただいて中にも入らせていただいたことあります。はい、もう素敵な明るいところです。はい、24時間、はい、もうネオンがどんどん光り輝いてますから、そうですね、はい、ジュエリーも輝かせていただいてます。いや、新垣社長も
輝いてらっしゃいます、はばかってます。それが取り柄と思ってますのでよろしくお願いいたします。ね、今日この番組内、ね、とってもなんか荒垣社長がおられるだけですごく華やかで、そうですね、はい、本当にやったありがとうございます。存在あるって嬉しいですね皆さん。素晴らしい、はい、ちょっと話が変わりますけど、近所さんがタジタジさっきからわお、どうぞ、はい、落ち着いて落ち着いて。太陽堂のですね、創業はいつ頃でしょうか。1950年です。あ、1950年、はい、ということはもう、67年、はい、おかげさまで、はい、67年素晴らしい、はい、愛されていただいてます、はい、ということは社長は創業者ではないと。はい、私は2代目です。2代目になられてるんですか、はい、なるほど、じゃあもうかなりですね、もう67年歴史すごいですね。そうですね、もう20歳から仕事に携わってきてますから、うん、まあ、おかげさまで、まあ、なんだかんだ言いながら45年になってますね。はい、はい、先ほどですね、ジュエリーと、まあ、黒糖の、はい、まあ、ダブルで進められているということなんですが、もう少しですね、事業のですね、内容をお話ししていただければなと思いますので、お願いいたします。事業の内容ですか。はい、そうですね、黒糖屋さんよりはまずは太陽堂が今、内容的には宝飾の小売店をしております。はいはい、まあ、宝飾だけではなくて、うん、最近はやっぱり皆さんいろんなものを持ってるので、うん、リメイクに力を入れてやっております、うん、リメイク、はい、そうです、まあ、それはそれと、あと黒糖はですね、はい、リーマンショック今年でちょうど10年目入ってますね、はい、その翌年に、うん、やっぱしちょっと周りの状況が、うん、宝飾も厳しいなっていうのを感じたんで、翌年に、うん、まあ、費用対効果を考えて、うん、ちょっとお金をかけないで何かできるのがないのかなっていう考えて黒糖の専門店をオープンいたしました、うん、翌年ね。じゃあ黒糖の方は今年で9年目、ね、来年でちょうど10年の節目になります。はい、はいはい、なるほどですか、わかりました。ですね、まあ、社長 になられてですね、まあ、経営っていうのは、まあ、スムーズにいったんでしょうか。やっぱり山と谷を今でも乗り越えております現実はでもやっぱり山と谷があるから、はい、人間は物事を意識するし、うん、考える力をやっぱしいただけるんですね、うんうん、でその中で一番何が大事かっていうことも考えさせていただけます、うん、はい、先ほど、まあ、ジュエリーを中心にされてて、まあ、10年前ぐらいにですね、うんうん、黒糖を始められたということだったんですけど、はい、黒糖の始められた時はまあ、売れ行きっていうかですね、どんな感じで両方ともスムーズに行かれてましたか。オープンと同時にすごかったです、うん、すごかったんですか。びっくりしました。で周りからね、はい、言われたんで、あなたね、宝石の桁と、はい、黒糖はワンコインでこんな違うのに大丈夫なんて言われたんですけど、うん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 、でも私はなんかやっぱり専門店って大事だなと思ってるんですね、はいはい、あれもこれもではなくて一つのことをやっぱし明確にやっぱし深めていくっていうのがこれからその時代になってくるんじゃないかなと思ったんですね。だから黒糖専門店としてまずはやるしかない、やるしかないと、はい、もうそれだけです。あんまり不安感じませんでした。不安は感じなかったですか。感じたら前に進まないですよ。あ、うん、もう思ったら自分を信じていくしかないです。でもあれですね、まあ、国際通りのですね、本当にいい場所に店舗も構えられてますから、はいはい、もうこれは親に感謝です、はい、その立地があるっていうことも、うん、やっぱ大きなやっぱしポイントだと思います、うんうんうん、でまあ、じゃあスタートから黒糖を始めて、はい、まあ、順調に行かれたと、はい、いうことで、まあ、その売り方とかですね、その最初にですね、オープンと同時にバーって結構売れたっていう話があったんですけど、何かいろいろ工夫とか。いや、もう工夫よりは、はい、まあ、初めてトライすることなんで、うん、お金をかけないっていうのが基本でした。あ、お金をかけない、はい、だから、そのジュエリーのお店だったんで、うん、ライティングはもうそのまま使いました、うんうんうん、そしてあとテーブルなんかもこの何でした、皆さん会議用の、うんうんうん、もうそういうの買ってきた。あとテーブルクロスかけたりとか、はい、
あとそのグッズを少し買って入れるとか、うん、もういかにお金を使わないで物がよく見えるかって、うん、まあ、私の仕事柄どうしてもジュエリーでもそうですけど、うん、ディスプレイって大事なんですね、うん、やっぱポイントオブポジションじゃないけど、うん、いかに綺麗に見えるか、うん、夢を売れるか、うん、女性が美しくなるかっていうことなんですよ、うん、だから同じことなんで、まあ、そこにある食べる黒糖が美しく輝くにはどうしたらいいのかなっていうことで、まず明るいってことです。明るい、はい、やっぱ明るいところにやっぱ虫が集まるように人も集まるんですよ、うん、なるほど、はい、この明るいっていうのは照明だけの話ではないですよね。あ、もちろんですよ。あのやっぱ色彩、はい、やっぱ色、うん、まあ、照明も大事ですけど、うん、色とかあと飾り方とかやっぱその中に、うん、あの店に入って、うん、なんかこうあのとちょっとなんていうのか暗くなくてなんか明るさがある店、はい、やっぱりそれが大事かなと思ってます、うん、なるほど。で、まあ、そういったいろんな工夫をされて、まあ、黒糖屋さん黒糖の方も順調に行かれたということなんですね、はい、なんかですね、まあ、今日のですね副代表の屋さんからも何かご質問とかあれば、ね、先ほどからなんかもう人生哲学のようなこうね名言の数々がもうすでになんかこうまだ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 ね、はい、そのあたりをちょっともう少し私あの同じね女性としても大先輩でいらっしゃるのであのお伺いできたらいいなと思うんですけれども、これまでその何かこう大きなチャンスだったりとか転機っていうもので言うと何かありましたか？そうですね、私の人生の中で3つあります、うん、あ3つ、はい、一つが、32、3ぐらいだったと思うんですけど、うん、仕事でちょっと営業で、うん、ジュエリーをお客様のところに店に行くときに、うん、正面衝突して、もう命からがら助かったんですけども、ただその時に幽体離脱ですか、離脱ですか、はい、それ経験させていただいて、あ、魂と肉体は違うんだってことをそこで認識したんですね、体感させていただいて、それからやっぱり見えないものの力っていうのを信じるようになりました、うん、これが一つですね、はいはいはい、で二つ目は、うん、平成8年ですけども、うん、5月18日土曜日、うん、もう大きな盗難があって、でも商品でやっぱり1億7、8000万、それからはいろいろ銀行のまた賭けも残ってましたし、約いろんなことでまあ2億7、8000万ぐらいの盗難がありました。でもその中で一応保険に入ってたんで9000万ぐらいはバックしてきましたけど、もうでももう盗難にあった場所をそのままっていうのは辛いですよね。だからもうペンキを塗り替えたりとか、まあまあちょっとしたまあ手直しでオープンしました。でその時に感じたことは何かっていうのは、約3ヶ月の間も商品ないんですよ。もうちょこっとしか残ってなかったです、うんうん、メーカーさんが全部約1億以上の商品貸してくれたんですね、うん、その時に初めて人のありがたさ、うん、人に支えられてるってことです、うん、それが一番でしたね、うんうん、だから一人では人は生きていけないんですよ、うん、いろんな人の思い支えがあるから、うん、そこに立ってられるんです。だからそういうことがないと自分の足元を見つめることができないですね。ちょっと頑張るようになってます。ごめんなさい、ね、はい、で、あと3つ目がですね、はい、まあ、その時にどうなった時に、うん、社長として、まあ、パートナーが社長になったんですけど、うんうん、ごめんなさい、父が亡くなった時に主人がパートナーだったんですけども、うん、その盗難をきっかけに私が社長として、うん、結局、うん、バトンタッチして、うん、それからまたスタート始めました、はい、その後に黒糖屋を設立しましたね、うん、で、まあ、その3番目が何かっていうと、やっぱりちょっといろんな個人的なものから、まあ、いろんな会社のことから含めて、うん、やっぱとっても厳しい状態になったことがあったんですね、うんうん、まあ、今でもそれは続いてますけども、うん、ただあるやっぱりいろんな出会いがあった中で、うん、切り替えるピンポイントをいただきました、うん、はい、まあ、それは何かっていうのは、うん、まあ、継承するにあたって、うん、やっぱ借り入れがいっぱいあって、うん、まあ、それをどう返済していくかっていうことでちょっと、うん、銀行サイドであったり、まあ、他のまた銀行いろいろな話し合いがありました、うん、まあ、その中で
いかにしたらいいのかなって、現金なんてすぐできるわけじゃないですよね、うんまあ、そこの中でやっぱりいろんな出会いがあった中で知恵をいただきました、うんまあ、ここでよろずしさんのことをまたちょっと出しちゃったりなんですけど、うんまあ、そこで出会って、うんまあ、いろんなあの助言をいただいたりとか、うんうんうん、また踏み出す勇気であったりとか、うんうん、でやっぱり人間っていうのは完全ではないですよ、うん、やっぱり完璧ではない、うんうん、いつも迷いながら選択しているわけですよね、うんうんうん、でもその助言があることで選択肢が明確になるってことです、うんうんうん、もうなればあとはこっちのもんですよ、もうそこに向かっていくだけです、うんはい、だからあとはもう自分を信じて、うん、その信念と、うん、あとは強い情熱と、うん、あとやる気ですね、やっぱりそれがあると、まあ、少しでも前には進んでいくと思います。やっぱ大事なことはやっぱり人に支えられて自分がいるっていうことね、そしてそれに対して感謝の念を持ちながらやっぱり自分の信じたことを貫き通する、やっぱり意地じゃないけどやっぱ信念かな、それは大事じゃないかなと思います。その情熱っていうのはどこから？それはやっぱし人様に迷惑をかけられないってことです。あ、うん、かけたら自分がそこにいる存在の意味がないわけですよ。やっぱり自分がそこにありきっていうのは何かっていうのはやっぱし、まあ、クリアな方がいいじゃないですか。でもいろんな経験をさせられることによって今まで当たり前に思えたことがありがたいなという、やっぱり意識に、うんうんうん、なったっていうことは私はすごい神様からの贈り物かなと思ってます、まあ、それがね一つの人生の物差しになると思いますね、まあ、そういうことがありました。はい、ね、この20、30分の番組じゃね、はい、もう収まりきらないほどもうたくさんお聞きしたいことも後から私お伺いしちゃうどうぞいつでも、ね、人生相談お任せね、本当に、はい、逆にですね、まあ、お仕事としてですね、喜びとかですね感じる時って今どんな時で、また一番嬉しかった時はどんな時だったか、あ、教えていただけますか。仕事で嬉しいってことは、はい、私はやっぱりジュエリーの道をずっと来てますので、うん、で、あの黒糖は今あの息子が、まあ、あの手伝って店長として頑張ってくれてます、まあ、道は開けましたので、まあ、徐々にそこであのまたあの力がついていくといいなと思ってます、まあ、ジュエリーは親の代から本当にあのレールを引かれた中で私は育った人間なんですね。でその中でやっぱり一番嬉しいのは、そのお客様にが身につけて喜んでいただいて、それでお褒めの言葉をいただいたとき、みんなに褒められたわよって言われたら嬉しいですね。やっぱその人をやっぱしあのジュエリーが主役じゃないんですよ、やっぱしその本人が主役なんですよ。だからそこをそうこのジュエリーがそっとそのこう愛を身につけることでその人がより輝く、やっぱりそれを周りが認めて褒めてくれるっていうのは最高の褒め言葉ですね。喜びになりますね。それが一番です。いいですね。はい、で、また今ですね、はい、何か困っていることやですね、まあ、経営上ビジネス上のですね、はい、課題だなっていうことがあればですね、これは言える範囲で結構ですので。そうですね。はい、私はもう今年65歳になりました。やっぱり事業継承っていうのがやっぱこれからの課題になると思いますし、まだ。これからやるべきことがいっぱいあるんで、まあ、10年、人生設計の中で、まあ、10年の間に私ができることをしっかりやっぱり道を開いて、あと子どもたちにつなげていきたいし、あともう一つは、今まで会社自体が、まあスタッフたちに本当にいっぱい応援してもらってるんで、やっぱりスタッフに何か返せる何かを、作ってあげたいと思ってます。これからスタッフのためにできる会社でありたいなと思ってます。それが最終目的です。いいですね。もう皆さんそれ天文だと思うんですけど、ね、いやこんなにね、はい、やっぱりいろんな経験されてて人の痛みが分かる社長だからこそ、そういったものが残せるんだなっていうふうにもう私の心に響いてきます。あのイハさんごめんね、まだ65歳だから、じゃあ私99まで来たいやこれからもっともっといろんなことを、
をまだ知らないことがいっぱいだと思うんですよ。でも大事なのはやっぱ諦めないこと、やっぱ自分の可能性を信じていくっていうことが大事かなと思ってます。ただ一つここでお話しさせていただきたいことは、やっぱり65で健康であるっていうこと、やっぱり還暦ってありますよね、やっぱり60過ぎるとやっぱり人間の体ってトラブルが多くなってくるんですよ。365日心臓さん内臓さんがずっと動いてるわけですよね、やっぱ摩耗してくるわけだから、いかに、さっき言った魂と肉体は違うってことを私話しましたよね。だからやっぱり肉体は借り物だし、その借りてる肉体が元気じゃなければいけないわけですよ。だから60越しての経営者の方に声を台にして言いたいことは、やっぱり健康であること、やっぱ健康をしっかりサポートして次の自分の目標に向かっていくっていう分をしっかり自分で確認しなきゃいけないという、ちょっとなんていうのかな、厳しい条件もありますね。もうそれが一番大事だと思います。健康でなければ前に進むことは絶対できないです。そうですよね、前向きな気持ちとかもね、これが65歳の感想です。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、はい、ですね、せっかくですのでちょっとですね、今日なんか宣伝しておきたいこととかあれば、特にないですか。それはそうですね、キンキンというか、はい、来月の、はい、10月の11、12、13、はい、3日間ですね、はい、女性は美しく秋の、はい、装いに合わせて美しく輝いていただきたいと思いますよね、はい、ロングネックレスとブローチのコレクションの、はい、展示会というか店内の方で開催いたしますので、もし近くに、ね、いらっしゃる用事がありましたら、ちょこっとでもいいから見にいらしていただけるといいかなと思ってます。はい、ありがとうございます。素敵ですね、わざわざありがとうございます。はい、はい、ではなんかですね、今日なんか荒垣社長からは本日ですね、特別に、リスナーにですね、皆さんに素敵なプレゼントがなんかあるとかないとかって、プレゼントですか。はい、何がいいでしょうかね、黒糖とかで、そういうことですか。はい、ぜひ。黒糖でもいいし、はい、そうだね、ジュエリーの方からは可愛い18金のピアス。すごい、すごい、いいんじゃない。うんうん、はい、やっぱし、はい、おしゃれに、はい、秋にふさわしいと思います。はい、はいはい、じゃあちょっと、はい、欲しいという思われた方は、はい、私も欲しいけど、早速皆さんも欲しいよね、はい、早速買いに行きます。私はお待ちしてます、はい、メールで、応募方法を申し上げます。タイトルはおきびじ、プレゼント応募として郵便番号、住所、氏名、年齢、職業、お電話番号、プレゼントの商品名、18金ピアスと書いて、応募用のメールアドレス申し上げます。 okibisi@fmnaha.jp です。応募期間はこの放送から2週間で、今日が10月10日ですので、10月の23日の火曜日までに、ご応募ください。この番組は YouTube でも配信しておりまして、 YouTube の画面にはですね、応募のメールアドレスが書いてありますので、どしどしご応募お願いいたします。はい、それではですね、最後になりましたが、皆さんに伺っているんですが、荒垣社長にとって経営とは何でしょうか。経営とはやっぱりチャレンジすることだと思います。チャレンジ、はい、うんうんうん、挑戦すること、挑戦する、はいはい、やっぱし人生閉じることはあるんですが、やっぱ生かされてる間、やっぱいつも前へ向いて、やっぱ時代はどんどん変化してます、やっぱその変化に合わせながらやっぱ挑戦していく姿勢っていうのが大事じゃないかなと思ってます。その前に健康であるってことですね。なるほど、はい、勉強になりました。とんでもございません、はい、今週の沖縄ビジネスサテライト、ビジネスサテライト、本日は、合資会社太陽堂荒垣社長にお越しいただきました。貴重なお話をどうもありがとうございました。こちらこそありがとうございました。ありがとうございました。はい、いいお話伺いましたね。はい、今日はいいお話ね、本当に人生観、はい、哲学、本当にいろんなものを学ばせていただきました、
本日のおきみじキーワード何にしましょう。そうですね、いろいろですね、深い話っていうかですね、いろいろ人生のですね経験が豊かな荒垣社長でしたから、まあいろいろそうですね、言った言葉で言ったら、まあ一つはですね健康っていうのがありました、はい、それとやっぱり挑戦いいですね、はい、やっぱりね、いつになっても挑戦していくっていうことをやれればなと私は思ってます。ですが今日は挑戦ということで、はい、いきたいなと思ってます。はい、はい、ね、何歳になってももう99歳までとおっしゃってましたからね、はい、そのバイタリティ、私も本当にいい学びになりました。はい、はい、ではこの番組は沖縄の企業を元気にするシーマコンサルティング株式会社、組織人材開発の伊花尾子、株式会社キャリア&スタディーズの提供でお届けいたしました。はい、というわけで、次回水曜午前10時半、沖縄ビジネスサテライト、来週も素敵なゲストをお招きして お届けいたします。それでは次回もあの人に学ぼう、おきみじでー